ベースランニング。はい、どうもこんにちは、ベースランニングの吉田と小沢と群馬の茶柱です。よろしくお願いします。今日はですね、タイザンさんに来ております。お茶体験ということで、抹茶をね、たしなむ会ということで、はい、観音山の方もなっちゃってね日本文化にちょっとすごいね日本文化に触れていきたいという回なんですけど、はい、スペシャルゲストがいらっしゃいます、はい、皆さん絶対声聞いたことある人なんですよ。じゃあどうぞベースランニングですね、ナレーションを担当してくださってるカンさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ベースランニング、はい、どうですか。光栄です。優しい。一回ですね、お茶っぱだけちょっと言ってもらっていいですか。お茶っぱにしたんで。お願いします。ちょっとお茶っぱ。わあ、すごいな。ぜひよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、レクチャーしていただける井上さんでございます。はい、よろしくお願いします。で、まずはお茶のその、なんていうか、作法というか飲み方をまずね、そうです、はい、しましょうかね。はい、はい、じゃあ、ソースープをお茶碗を、カンさんのは今お店の前にちょうどされてる辻の、かわいい、お、よく似合います。辻とどっちにかわいいって言ったんですか今。両方ありがとうございますじゃねえよ、お前じゃねえよ。池城くんのは男らしく兜、あ、ね、うわー、似合うね、ヒリジのね、似合わないかっこいいね、かっこいいよ。いや、交換しませんか。双子の茶柱くんが正面といって一番こう、絵がたくさん描いてる、はい、そこで飲んでしまうとちょっと失礼な感じなので、うん、少し避けるという謙虚な気持ちで正面というのを避けるという気持ちでよく回すというのがその点なんですね。ちょこっと90度ぐらい横に回せばそれで OK なんで、うん、お茶が来たら、はい、でちょっとお茶を食べた人に対しての感謝の気持ちを込めてちょっと上に左の手のひらの上で右手を使って45度2回1回2回、ここでこう飲んでいただいたらいいです。で、飲み終わりましたらばまた、正面に戻して逆回転で1回2回回して今絵の余力のそれ逆になりました。あ、じゃあ茶碗の鑑賞をしますね。膝の前に茶碗を置いてもらって上から手を横について茶碗を右左とこう見てもらいます。そして右手に取って膝のところで回してあげますね。で、あれよくこう図柄を一周、それでもう一回最後に見てもらいます。それが一連の、作法になります。正面に向けずに、はい、うん、ちょっと角度を変えて飲んで、また正面に戻して、あ、戻してから置いて、茶碗を右手で取って、絵柄を自分に向けて置いて、また見ると、よく言う、うん、良いお手前でしたっていうのは、はい、一口飲んだ時に美味しかったらその感想を言うわけですね。なるほど。美味しくなければ言わない人に。じゃあ実際に私お茶を立てるので飲んでもらいましょうか。はい、はい、お菓子を差し上げます。お、和風おせんべいです。和風おせんべい、どうぞいい音した。うん、良いお手前でしたどうですか、カンさんおせんべいの感想を聞いたのか、トミーの感想を聞いたのか、おせんべいの感想ね。おせんべい美味しいです。ほんのり甘くて、うん、はい、昔を思い出しますね。あの赤ちゃんが食べるあのハイハイかな、はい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 、あれ思い出しました。何を思い出してるんだろう。ほのかに甘くて美味しいですね。柄がすごく良くない？ちょっと食べかけで申し訳ないんだけど。すごい沸騰してる。まずは千葉白くん一服どうぞ。はい、良いお手前でした。美味しい。良いお手前です。すっきりしてる感じ、なんか濃厚なの。良いお手前ですね、とりあえず。その先言ってんだよ。苦いはあんまりない、思っていた以上全体的に本当にまろやか、本当に飲みやすい。
締めた、締めてる、何が何が足締めてる、めちゃめちゃ顔に汗かいてる、いやそんなのないわ。美味しいです。ありがとうございます。味はどうですか。本当に茶柱くんが言ったようにまろやかです。苦味がバッとくるわけではなくて、飲みやすいです。非常にもうスーパーカップの宇治抹茶とかあるじゃないですか。粒が2回ぐらいですよ。正しい、正しい、そうですよね、そうですよね。あ、美味しいです。本当に3人目ってコメントむずいですよね。実際にね、立ててみましょう。茶碗に近づけてで、トントンと、はい、組み上げたら味噌入れ半分使って、なんかいい感じじゃないですか、ね、うん、いい音がしてるから多分、ね、前から目離します。おー、そうです。糸苦し。それマジな、マジな。本当に苦いです。立て方によって結構変わってくるものなんですか。違ってくるかもしれない。あ、うん、気持ちが出たんだ。気持ちが出た。まあ後で覚えてください。多分あいつ苦く作ろうとしてるから。糸苦し。よし。いや、苦い茶を出す大会じゃないんだよね、これ。苦いね。あ、本当に。お米さんみたいにまろやかに仕上げることは2人はできなかったってことも。でもそれ苦く作ろうっていう頭ではいた。まあ、思いはありました。仕返しってこと。仕返しです。結構作ったもんだ。苦い。なんか、はい、終盤ちょっと苦茶対決みたいな。立て方とかその人の思いによって味が変わるっていうことが、うん、そうです ね、 ね、体験したいっていう感じでお申し込みすれば、はい、いつでもいつでもおいしいお菓子とおいしいお茶を用意してお待ちしております。もう次はマイルドなおいしいお茶を立てられるように、うん、また飲みに行きますので。ありがとうございます。なんか変な対決になりそうベースランニング。おー、これってあのさっき飲んでたやつ。そう、あの抹茶を飲むタイプの茶碗です。これさっき使ったやつは結構この深いそうなんやつだったけど、ね、この浅いタイプもあるんですよ。よく気づきました。これは夏用のお茶碗です。あ、夏はちょっとお茶が冷めやすくなるような感じでちょっと平たい茶碗を使います。へえ。今は酢の方、酢状の方、深い茶碗、深い茶碗で、やっぱ蕎麦、はい、千の利休なんですね。そうですね、今みたいな形したのは千の利休ですね。切り押しとしてうまくいってほしかったですね。そうですね。こっちの赤い方が秀吉が好きだった茶碗、利休さんはこっちのマットな感じのこれが好きだった。これで二人でね、話が合うわけです。たっちゃん的にはこれ天の利休か秀吉派か。まさにですね。俺はこっちっす。まあ合うはずはありませんね。さっき言った無駄を排除した方ですね。やっぱ排除していきたいっていうことですね。そうですね、誰かとは違うようです。これはもうバチバチやんなよ。これは、はい、絵柄のところが引っ込んでますけど、実はこれ日本人的な感覚で、デイオの方っていうのは左右対称のものを取るんですね。でもちょっと日本人の気持ちだとちょっと形が崩れたものが好きっていうことがありまして、完全なものよりちょっと前を押してはっと形が崩した、そういう日本的な感覚なんですね。これ間違えて作ったわけじゃないからね。わびさびだから、これこれもうカットで。やってんだ。ありがとうございました。ありがとうございました。ピンできましたけど、本当にありがとうございました。楽しかったです。ありがとうございました。このお茶の専門店みたいなところが、ね、県内に5つぐらいしかないんです。そこしかないんだ。あの数少ない場所で貴重な本当に体験をぜひね、皆さんにも来てもらって、ね、こうまろやかなお茶を立ててもらって、はい、でもし苦いお茶飲めてれば DM くれれば行くんで。なるほどね。はい、2人で伺うんで。はい、そうです。カンさんも今日は、カンちゃんもありがとうございました。はい、ありがとうございます。ベースランニングのロケは初めてでしたけど、どうでした。楽しかったです。おー、よかった。まさかの勝負が繰り広げられるというね。はい、これはもう絶対これからも続いていくんで、はい、よろしくお願いします。忘れないでください。
この動画がいいなと思ってくれたら、ぜひチャンネル登録お願いします。全然考えてなかったな。この概要欄にですね、さんちゃんのもちろんインスタグラムとかもリンク貼ってありますので、このお店のコツとかもねチェックしてみてください。今回はいいお手前でした。井上さん的に、うん、一番美味しいと思うペットボトルのお茶って何ですか？生茶かね。生茶、あ、生茶なんだ。あやたかですか、ね、あやたかですか、うん、あやたかもいい線いってます、いい線いってますか、うん。